えることができるでしょうか。そこからでも伸びは今だと思います。バックストレートからその結果山梨の方が早いですよね、この区間はね。この区間で追いついてま山崎選手が出るので。田中選手は5番目となっています。さあ、ここで山崎選手が2番手に上がってきました。さあ、この後半の人は山崎選手の方が速い感じです。このまま逃げ切るか。後半の差を見て、山崎選手、最後のが2番手。川田選手、大田選手がでした。